はい、今回ホンダの燃料電池車新型 CR-V EFCV に関する追加情報が何点か入ってきて、長さのデザインとスペックで装備関連と価格と発売時期について紹介していきます。水素と電気2つのエネルギーを兼ね備えた CR-V EFCV で燃料電池車ですね。現行でホンダで燃料電池車っていうのはなくてですね、2月28日に世界初公開で翌29日からですね先行予約受付を開始していて、ホンダ車としては新型 SUV ですね、4車種目として登場して、最近ホンダ新型の SUV が多くてですね、去年4月に新発売したフラッグシップ SUV の ZR-V で、今年3月に新発売したガソリン車専用車の WRV で、4月にマルチエンしたベゼルに加えてですね、新たな SUV として新型 CR-V の EFCV が登場して、従来の SUV はガソリン車とかハイブリッド車だったのが、今回水素で走る燃料電池車ですね。先代5代目が2018年8月から2022年12月に販売終了してですね、1年半近く経過して EFCV として登場して、先代はガソリン車とですねハイブリッド車 EHEV の2グレードで発売して、今回はガソリン車とかハイブリッドのですね追加情報がなくて燃料電池専用車で、6代目の新型はホンダとゼネラルモーターズ GM との共同開発車で、北米での生産みたいですね。まあ最近ホンダの新型車海外生産の車種が増えてきて、復活したオデッセイ中国生産の WRV はインド生産ですね。高効率静粛性を追求した一体型パワーユニットで、水素タンクシステムを2室もしたんですよね。だけ地空間とかあまり広くはなくて、鉱石の下にはですね水素タンクを積んで、大容量のバッテリーに関してはフロントシート鉱石足元の下にですね積んで、充電時間が 2.5 時間で、約3分で水素を充電できて、長い走行距離の運転が可能で、ちなみに水素の1充填あたりの走行可能距離が600キロ以上と言われていてですね、 EV 走行可能距離が60キロ以上で、だ最近の燃料電池って言ったらもう生産終了しましたけどね、クライティ、その時よりコストが3分の1、耐久性が2倍で、振動とか騒音ですね、耐熱性も大幅に向上していて、乗り心地もですね改善していて、でバッテリーに関してはクライティと同じサイズながら容量が12倍の 17.7kWh にですね拡大して、デザインもかっこいいですよね。まあ、ホンダの最近の新型車にはないようなデザインで、どことなく先代モデルのですね SUV に似たようなデザインとなっていて、インテリアに関しては最近のホンダの新型車に似たデザインとなっていて、シフト周りが若干違うぐらいですかね。質感高いですよね、全体的に。エクトリックギアセレクターですね、採用して。まあ、先代からも採用してましたけどね。で、ホンダコネクトも新たに設定。ホンダリモート操作、エアコン操作、充電、充填設定、車を探す、緊急サポート、ホンダウソック、駆けつけサービス、自動地図更新サービスと車内 Wi-Fi ですね。ラインナップしていて。で、ホンダセンシングもですね、進化、強化されて、トラフィックジャム、衝突軽減ブレーキ、誤発進、後方誤発進、緊急衝突軽減ブレーキ、歩行者事故低減ステアリングの6月圧力制機能で、渋滞追跡式のですねクルコン積んで、
LKS 先行車信用車好きの標識認識機能、オートハイビームは搭載してるんですけどね、アダプティブドライビングビームが搭載しなくて、パーキングセンサー BSI 後退事故サポートですね。まあさすがレーンチェンジとかみたいな高度運転支援機能はですね搭載してなくて、国内で一番安全装備運転支援機能が高いのが新型アコードですね。まあ、ホンダセンシング360を搭載していることもあってですね。で、車体サイズ、全長4メートル 80.5 センチ、全幅1メートル 86.5 の、全高1メートル69なんで、ZRV ですね。一回り大きくて。で、ホイールベースが2メートル70センチの、駆動は肉 FF 専用車のみみたいですね。18インチアルミを履いていて、ボディカラーも2色だけ、プラチナホワイトとメテオロイドグレーの2色みたいで、まあ、インテリアから先ほど紹介した通りですね、ブラックのみの設定で。で、一部装備でですね、判明していて、これらが標準装備、BOSE プレミアサウンド、マルチビューカメラ、ホンダコネクトディスプレイ、10.2 インチ、デジタルグラフィックメーター、パーテールゲート、ドライビングポジションシステムとホンダセンシング、フレキシブルラゲッジボードですね、搭載して。で、新型に関しては3列シートがなくて、2列シート5名乗車のみですね。新型 CRV、EFCV ですね。IPU をフロントシート及び後席足元の下にですね、配置していることもあって、あとは水素タンクが後席の下と後席の後方がですね、まあ、ラケッジの下に搭載していくこともあって、後席空間は膝周りはですね、まあまあ広いみたいですけどね。ただ座面が高くて若干頭上空間ですね狭くて、あとはラケッジ空間も狭めで、ラケッジは2段式でですね、床面の高さを調整可能な標準装備でラインナップしていたフレキシブルボードですね、採用して、それを使うことによってボードを上段に設置することで、タンク搭載スペースの上段とつながるフラットな床面で、ボード下面に下段に置くとですね、高さの荷物や重い荷物を積み押ししやすくなって、トミヤも2段式のラケッジなんで、まあ容量も少ないですし、積み押しはしにくいですからね。まあボードを使ってですね、使い勝手を良くして。で、車用価格に関しては、まあクライティですね、高い価格設定なんじゃないかって言われていて、800万から850万前後、まあ、もちろん燃料電池なんですね。100万近い補助金が出て、あと発売時期に関しては2024年今年の夏号ということなんで、早くて7月、もう遅くてもですね、8月ぐらいには発売するんじゃないかって言われてますね。はい、今回ホンダの新型燃料電池車、新型 CRV、EFCV に関する追加情報として、長さのデザインとスペックで装備関連と価格と発売時期について紹介しました。